たいのさ触れるさ僕らは切り口海賊だチャンネル登録お願いしますさあということでやってまいりましたほげてもいいべのお時間でございます。ということで今日はですね、G ソの方にやってまいりまして、こちらの G ソの方で夏になったので夏の釣りをしてですね、この魚を、その日に食べようということでやってまいりました。で今日は、VIP ゲストもお呼びしてますので、その方と釣りをして今日一日楽しい夏を満喫できればと思います。それでは行ってみましょう。レッツ釣り口フィッシュフィッシュフィッシュ。さあということで、今回は G ソの長江にやってまいりました。久しぶりですね、翼くん。久しぶりです。今日はキハダ狙いたいと思います。キハダ狙っていきましょうよ。団子釣りでキハダ狙ったらもう町の有名人ですテレビも出れます。歴史乗るやろ夏の釣りになってきたね。ね、やっぱ暑さ忘れるね。やばいよ、熱中症になるよやばいやつやばいやつダメだ、暑さ片隅には入れといてよ。じゃあどんどん投げて釣っていきましょうよ。はい、参りましょう。頑張ります。はい、今回の硬さはどうですか。硬さどうですか。完璧。あらすまだ釣ってください。完璧な団子の1投目。おうまい。ナイススローイングです。オッケー、これでなんか来たらいいですね。慌てないでゆっくりです。ゆっくりです。おあ、これはアイゴだ。アイゴ？あ、違う。イェイ、北谷さん、初フィッシュおめでとうございます。あら、それ誰ですかね。それなんか見たことないですね。その魚。アイゴなんだこいつないですね。アイゴじゃん同じサイズのアイゴ。よっしゃ、昼飯ゲット。イエーイ今1対1です。ナイスフィッシュ。アイゴちゃんです。アイゴちゃんです。口じゃなくて体にかかってます。奇跡体ヒレにかかった釣れがかり2匹目です。ありがとうございます。毒魚祭り。お、違うじゃん。おい、無毒来た無毒が来ましたよ。メジナ。そしてメジナです。見せてください。下オナガメジナの子供ですね。オナガメジナの子供いただきました。よっしゃ、ありがとうございます。これ何ポイントですか。これ2です。2ポイントいただきました。ありがとうございます。何ですか。2匹目。あ、分かった。泡吹いた。何これ。泡吹いた。ハコフグですね。ハコフグですね。ギョギョギョー。いただきましたどうでした。左手首がもう限界来てます。でもはい、まあアベレージサイズですね。違う。あ、メジナだ。さっきのに引っかかりました。さっきのに引っかかった。あ、でかい。丸々と太った。なんかお前やってんだろ。すごいな。ありがとうごまたざい1匹差じゃん。あ、ブリうまそう。ます。いいこれ美味ねしそうだね。ありきれ。あ、普通のメジナだね。落ち着け。ダブルヒット。さあ、メジナかアイゴかマダイによってポイントが。はい、翼。はい、すっぽ抜け0ポイント。
今日魚釣れまくる日だ。おーっと、あぶい。はい1ポイント、1点差。じゃあ今のえ、アイゴじゃなかった？いや、相棒でしたよ。はい。休憩帰ってきてからの餌付け早かったもんな。早速のみないです。黙ってすげえ餌つけて用意どんじゃなくてもうフライングフライングメジナいただきました。フライングメジだ。フライングゲットみたいな。芸歴18年目よ。長いっすね。ずっと仕事お笑いやってたんだよ。あるから奇跡。持ってんだな。そうですね。そうですね、入れ食いじゃん普通に。相棒でしょ。でも相棒だ。メジナだよ。おお、ありがとうございます。いただきました。それの40ぐらいだったら最高です。めっちゃ面白いよ。大きいやつね、ついてる。ほら、すごくない？いいっすよ。おお。フグと違う？まず翼がメジナ来ました。ノーマルメジノーマルメジナですかね。ナ。ノーマルメジナの池谷さんがフグ、はい。池谷さんがフグとはい。北枕とスズメダイです。全然違うの釣ったじゃん。スズメダイ。見てここ、お腹紫。はい。おお。これレアじゃない？これですか。う食べたら死にます。ん。おい。失格じゃねえかよ。この魚、キャンドイート精神からしたら。この魚の名前のどっちが死ぬ？あ、この紫の方はまあ見るからにヤバそうだもんな。はい、名前が北枕っていう魚あで、不吉なやつ。逆にレア？す。いや、結構釣れます。マジかよ。なんで0ポイント。こっちはもう一個スズメダイです。は？どうなの？これは雑魚扱いされる魚です。おいおいおい。ただ、まあ美味しいって言って食べる人もいますけど、じゃあこうちょっといいですよ。小骨が多いんで、あと水っぽいんであんまり。分かった。ちょっとインスしてもらっていい？あ、めちゃくちゃ釣るな。池谷さんのダブルが薄まっちゃいました。本当だよお前。しかもデカめのやつ。俺より。嫌な後輩だな。一応あれはどっちも食える魚です。そうだな。俺食えない魚ばっかりやこれでじゃあ餌なくなるまでどっちかが釣れたら勝ちにしましょう。もう何匹釣ったらよくわからんし、翼はやっぱメジナばっかだし、なんか勝っても嬉しくないじゃん。なんかメジナだけ釣ってる男がさ、いっぱい釣り、やっぱ魚っていっぱいいるから、一種類だけ釣ったら勝ちってちょっとなんか盛り上がりかけるから。でも勝ってますからね。嬉しいですよ。嬉しいか。さて、これ見てくれた方は多分ね、メジナだけでこんな喜べるかってなんだよ。最後の十分でしょ、もう。取れ高。正直釣りとしてはもう最高に楽しいよ。そうですね。めちゃくちゃ釣ったからね。はい。まあ取れ高としてね、やっぱ大きいやつをどんどん一番最後にそうですね。周りと俺らの両隣、はい。でっかいの釣ってるからな。うん稲田でしょ。で一台一台3匹釣ってますね、あそこに。俺らなんか何釣った？僕がマダイばらしたぐらい。いや、それは俺もだからでその見てないのをマダイっていうのはやめてください。そう見てないの。まだ俺も見てなければまあ言うの自由なんで。でもあれはマダイだったよな。あの引きは絶対僕のですよ。いや俺のもう何協力してんだけど。よし。じゃあラスト1投で釣れるか釣れないか勝負やってください。泣いても笑ってももう餌これしかないので、お二方この1投で勝負を決めるしかないです。いきます、せーの、よいしょー。おー、餌はないです。これで一発あれば。なんですか。餌ないって教えてやって。教えてやりよ。ちょっと待ってね。餌ないの。気づいてはいるんだ。気づいてはいるんや。合わせましたよ。一応合わせた。まだ眠い。
もう餌ないとは思うんだけど、針すらないよ多分。今1時6分です。10分にします。あと4分待とうとしてる。だろ？であと4分待とうとしてる。餌ないのに。ああ、おいしい。そんなように。青森なんで。そうかもしれない。池谷さん。終わりました。終了です。一応上げてみるわ。一応はい。合わせて。お、乗ってる。乗ってる。みんな見てます。すげえみんな見てます。もうみんな見てますけど。マダイだったわ。マダイだわ。マダイにばらし。バレてくるないですよ。餌全部いかれてる。多分入れてもう2分以内に全部なくなってました。餌全部いかれてました。ありがとうございます。片付け中のミノーで青物。ありがとうございます。初めて？初めて。お、初めて。ルアーで。しかも上だね、ミノーで。最高。どあれだ。いいよねめっちゃ気。持ちいい。これ稲田？すげえ。稲田。勝ちだわ。奇跡。ありがとうございます。やったね。優勝いただいてもいいですかね。いやもう優勝だろこれ。よかったです。ありがとうございます。ガッツだよね。諦めない気持ちが生んだよね。あじゃあ昼飯にしましょうか。火でも炊いて。ーちょっとお腹がちょっとあれだから怖いけどさ。行こう行こう。いいよ。あかんやつや。あかんやつや。じゃあ飯食って遊びで。そうだね。とりあえず釣りお疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れお疲れ様でした。お疲れ様でした。疲れ様でしたではありがとうございました。ジュースで乾杯します。本当はねビール飲みたかったけどね。そうですね。今からプリマハムさんのコークン食べるんで。メーカーさん言ってます。プリマハムで営業でお世話になってるんで。あ、そうなんです。コークンさんにお世話になってるんですよ。コークン先輩いただくんで。航空先輩をじゃあいただいて、でお魚もいただいて。炭火で焼くねコークン先輩もうまいから。じゃあいただきます。あ、ウインナーですコークンさんうまい。よね。めちゃくちゃ言うじゃないですか。パリッとね中の肉汁。コークンさんっすわやっぱ。うわービール飲みて。稲田どうですか。はい、最高です。自分が魚ってそうよな。うまいんだ。優勝フィッシュだな今日の。今日ここで食ってる感じ食ってるんですかね。漁師さんで多分これやってんだね。そうですね。これでね鶏飯とかそれじゃ腹もだし、これで米。うまいわ。よかったね。漬けにしてもいいしな。そうですね。お疲れ様でした。お疲れ様でした。でした。本当に今日はどうも。ね気づけば6時。16時間。いやもう16時間。最高よ。夏の思い出としてはもう一番だ。いや、ありがとうございます。ただちょっと疲れすぎましたね。いやまあこれもう見てる人わかるんですよ。もう顔がきつってる。うまくこう表情筋が使えてないですよ。僕も早くお風呂入ってちょっと仮眠取ろうっていう。僕はノブ君と初めてに釣り合った。ああ、そうなんです。はい。そういやすっごい詳しいし、そうです。丁寧に優しく教えてくれるし、その甲斐あってやっぱねお魚も釣れたから何匹でしたっけ、今だからアイボっていうお魚。さん。相棒じゃないです。相棒です。相棒は犬のロボットです。俺じゃあ釣ってないわ。俺アイボ釣ってたから。相棒。いや、犬のロボット。アイゴなの？相棒です。あ、じゃあ俺釣ってない。ずっと相棒って言ってたんですよ。なんでそれさいつ突っ込もうと。いやそうだよ。なんでここで言うの？はい、ずっと。言うタイミングにパッとやるの。
とも昼ぐらいも相棒相棒めちゃくちゃ恥ずかしいよクスクスしながら周りの釣りのおっちゃんたちもさいてさ俺相棒釣ったぞって言ってるわけじゃんめちゃくちゃあいつバカだなって思ってるしあいつ釣り分かってねえな相棒来た相棒来た相棒って言ってたよ逃げた相棒がいないのよ相棒なっちゃうじゃん犬のロボット釣ってる子いますからそれ何匹捨ててんだよそこ本当に呼んでくださいいやこんな機会で出ていただけてよって光栄ですね。いいよねこういうのねそうですね次はだからそのあれですよねルアーと団子対決みたいな団子対決やる確かになんか違う場所であまたありがとうございおますす。すめのとこで行きましょうまた遊びましょう。では翼くんとジョイマンのなんだこいつ嘘だろおい池谷忘れるの翼おい俺の相棒よりやばいよ先輩の名前覚えてないわ覚えてないんかみたいな